こっちの小豆バーのレシピです。スティンに小豆バーを入れました。いやオープンしますか？そうだな、オープンします。オープン。わあ、オンします。いただきます。召し上がれ。うわあ、なるほど。これ普通に赤飯よ。うん、確かに甘い。めっちゃうまいね。うまい。